金で横須賀金、そこ満足金と金4金。これやったね。で、うちもすぐにやったね。うちピンクの船がちょっと、ちょっとあれかもね。あ、これいいわ。すごいね、駅まで行かなきゃいけない。ライブ配信。すごいね。生のままインターネット。うちの息子らもそうけど、よしてるかもわからんの、お母さん。こういうのでなんかまたあれが返ってくるんです。そういうあれが。見ましたよ、あれが。何枚か。これも。いや、いっぱいないよ。すごいね。ああ。お、すごい近くに見えるね。北じゃない。北から来たって。でもこれだけですからね、こうやって見えるのは近くらしいですね。日曜日になったらいいよね。僕らの人はいつもよったら帰ってくるのうざいよってから、いっぱいやってるのおったね。僕らから見たら庭見たのも何かの気がするんだけど、横から見たらね、ね。すごいね、もうこれで結構ね。そうよね、これがあるけどね。昔からね、軍港の町ですよね。
この上の方が撮るんだけど。まあ綺麗なけね上の方がね、眺めはいいだろうけど。あ、いや後ろ見てないとわからんね。男の子しかねえと思う。まあね。わかるけど、そうそう。わからんわね。ああいう人おるね。こう来るんだね。それはハゼの散歩で来たね。まあ12月入ったらもう正月休みでいっぱい入ってるよね。あ、この家のお父さんがね、この正面のジェットバスで食べてますね。そうらしい、偉いけどね。そうですね。これだってまたガーコロガーコロないと誰か言うたんやる近所の人が。誰かの方に何か言うのあんまりこういうの。そこや、かんね、一時がかかる。すごいうるさかった。あ、これ何匹か止まってね、わわよ。でもよく見てね、餌をくれくれるからね、家の方向いてね。ガーコロガーコロ泣きよったんやっけ。偉い、もうよねはね。そうよ、そうわけよ、じゃで、久保田さんがおるよ。あの人がね、要は餌やるからね。上から投げよったんね。夕方の4時頃ね。偉いもんじゃないね、このね、4時頃来たらね、呼びよるもんやんか。ね、これな。お父さんまでことするの。そうか。それで、うちの実家この人も今、猫にまで餌やりよるで、やったのに。2人がずっとやりよったんや。あの人が朝やって、親子が。僕なんか夜ないよった。で、ちょうど4時で洗濯もいたりね、なんかことするね。で、猫があの人がもとんとこ上見てた。呼んだよ、私何回も見てね。ほんで、奥さんなんか旦那さんがね、上から見て、なぞったよ。それで、まあ、餌やったり、結構さんは、ね、夜さんだったけども、結構、誰かよくね、帰りに、夜かだったけどね、港でやるよ。偉いもんじゃね、家のように来てからね、うちらの前で出しやすいよ、猫。知ってるわ。これやりだしたまた。そうそう。ぼちぼち。いやいや、ゆっくりゆっくり。横で、あ、横でゆっくりして。これちょっと、そうか、ちょっと作らなかった。いいよね。いいよよ、これ。これでね、足が良くなるんですよ。足が出す。内臓が。まあ、食べたんでね、若い人よかったですよ。まあ、けど。これあるよ。これ、家に行ったらこれ
風もいいですね。風も風も何？気持ちいいよ。いいよ。いいやつでね。いいやつって。そんな冷たい風じゃないからね。綺麗よこれ。家でしたらゴミが出るけど、まあ、ゴミそりゃ。
なかったね。ロマンスコのこと自体が珍しいよ。
すごいあれよね。まあね。
情報改正の対応は